やっほー皆さん、パッパー翔太でございます。What's up? 現在はですね、世界一物価の高い都市、シンガポールにやってまいりました。人口約569万人で、面積、東京23区とほぼ同じっていうことで、ちょっとまた人口密度が高そうなんですけど、今回はですね、その世界一物価の高い都市シンガポールで、この1万円を使って一体何ができるのかっていうね、物価調査を皆さんと共に、今回48時間あるんでしていければなと思います。ちなみにここはですね、シンガポールのエアポートでございます。すごくないですか？こんなエアポートの中に40メートルの屋内の滝があって、この滝の周りには2000本近くの観葉植物が育ってるということで、いやー、いかにも高級ですよ。もうシンガポールも入った時からもう高級の匂いがもうプンプンしておるんですが、そんなシンガポールを見て回りたいなと思います。はい、まずはですね、お金変えたり、ちょっと SIM カードをね、購入したりしようかなと思ってるんですけど、さすが世界ランキング1位の空港です。規模がめちゃめちゃでかいです。現在ターミナル1なんですけど、ターミナル2、3、3つあって、で、そのうちの中でもですね、100軒以上のレストランとかショッピングするとこがあったり、あとなんかさっき見た滝のとこがあったり、世界一長い滑り台するとこがあったり、ゲームセンターがあったり、シネマ見るとこがあったりみたいな。いや、SIM カード高すぎでしょ。ミニマムで50ドルっていうことで、もう1万円速攻なくなっちゃうということで、ちょっとエアポートやからもしかしたらそんな SIM カードしかないかもしれないので、ちょっと SIM カードは一旦お預けでシティまでもとりあえず行きたいなと思います。で、ちょっと両替したいなと思います。ちょっと1万円。はい、ということで皆さんマニーチェンジしました。今1万円が97シンガポールドルということで、この97シンガポールドルでどこまでやれるかやっていきたいなと思います。今からなんですけど、その宿にねまず行きたいなと思うんで、エアポートから街まで行こうかなと思うんですけど、街までですね、行き方がなんかグラブとかタクシーアプリ使うのか、あとメトロ使うのか、とりあえずグラブがなんぼなのかっていうのをちょっとチェックしてみて、あまりにも高かったらもうメトロで行くしかないなって感じです。はい、ということで皆さん、トレインで行くことに決めました。グラブで調べてみたら約20ドルシンガポールドルで行けるということで、人数がおったら全然問題ないとは思うんですけど、1人でね20ドルはもう1万円速攻飛んじゃうんで、今回は電車で行きたいなと思います。はい、ということで今からメトロ乗るんですけど、このイージーリンクっていうのを買いました。これ買ったら10ドルなんですけど、5ドルこの中もう入ってて、で5ドルをカード料金でシンガポール出るときに、これお金返してくれるみたいです。ここに持ってくるとタクシーで行くと20ドルかかってたところ、このメトロを使うとなんと1ドル90セントで行けるということで、安い道は公共交通機関ではありそうな感じですね。ということで10ドルマイナスです。はい、ということで皆さん無事ランドしました。シンガポールでございます。今さっきねメトロ乗っとってめっちゃ面白い話聞いたんが、なんかシンガポールの新車価格はめちゃめちゃ高いらしくて、日本の約8倍ぐらいの新車価格みたいで、それはなぜかというと、やっぱりシンガポールは国土が狭いということから、人が車持ちすぎると渋滞になるっていうことで、それを避けるために新車の価格とか関税とか税金めちゃめちゃかけられて、車をあまり持たせないようにするために車の値段がめちゃめちゃ高いらしいんですけど、こんな感じですね。パブリックトランスポート使ったらめっちゃ安い感じです。で、皆さん見てください。こんな感じでグリーンがねめちゃめちゃ広がってる感じです。シンガポールなんかちょっとヨーロッパのなんか芝生がいっぱいある感じあるじゃないですか。オーストラリアとかそんな感じの雰囲気に似てるなって感じです。はい、ということで今日の宿でございます。アムライズホテル2つ星です。どうでしょう。はい、ということで今回の宿でございます。オープン。こんな感じでございます。ベッド1台あって、それからシャワー、こんな感じです。はい、今回の宿はプライベートルームの中で一番安いプライベートルームを選びました。皆さん一体いくらだと思いますか？
シンガポールはですね、東京23区と、国土が同じぐらいということで、しかも人口密度が世界第2位ということで、家賃の値段が高騰してるみたいで、そのためテナントとかの料金もめちゃめちゃ高くて、国民の8割以上が公営住宅に住んでるみたいで、公営住宅のシェアルームでさえ月皆さん11万円からみたいです。で、公営住宅の一人暮らしとでもなると、月18万最低。そっからスタートみたいです。いかつ代ですか？高すぎやろ。シンガポール、さすが世界一高い国でございます。まあそんな感じですね。今回滞在する宿、なんと、1泊7700円です。痛いわー。このベッドとシャワーあるだけで7700円ですよ。しかも一番安いプライベートルーム。多分普通の皆さんが思い浮かべてるホテルとかってなるともう2万円、1万5000円とかになるんじゃないかなって想像してます。まあ明日はですね、まあ大抵みんなシンガポールとか来たら結構バックパッカーとかに泊まった方がいいでっていう話も聞いたんで、明日はですね、バックパッカーに泊まってみたいなと思います。てな感じで1泊目こんな感じです。飯でも行きますか。はい、まずはですね、もうどうしてもお腹減ったということで、ちょっと軽く軽食食べたいなと思います。サンテックシティというとこで、ここにはですね、すき家とかもありますよ。まあでもとりあえず軽く軽食したいんで、セブンイレブン行きます。そこのはい、もうあまりにもお腹減って我慢できなかったんで、この麦茶とおにぎり買ったんですけど、おにぎりはチキンプルコギ味で、このおにぎりなんと2ドル30で、この麦茶が2ドル80ということで結構高くないですか？でコーラとかも普通に、3ドルぐらいしてたし、ビールとかやったらアサヒの缶8ドルぐらいしてましたよ。めっちゃ高い。アルコールは多分ね、シンガポールなんかめちゃめちゃ高いって聞いたんで、関税とかいろんな関係でアルコールは飲まれんな。せっかくすき家近く来たんで、ちょっと値段確認してみますか。普通の値段なんぼや。S で 4.2 です。M で 4.9。どないですかこれ？皆さん高いでしょうか？これが世界一物価が高い国のすき家の値段です。はい、次はマクドナルドに来てみました。ビッグマックの値段が 6.3 です。で、フィレオフィッシュ 4.5、マックチキン 3.0、チーズバーガー 3.45。こんな感じです。あんまこうへんから値段わからん。普通のハンバーガーで 2.85 とかです。どうでしょうか皆さん、値段的には高いんでしょうか、安いんでしょうか。はい、ということで皆さん無事 SIM カードも購入しました。この街で買うたら15ドルで100ギガ、エアポートで買うたら100ギガで50ドルぐらいしてたんですけど、よかったです。シティで買ったら15ドル、だいぶ安いです。でまあ今気づいたんですけど、今ショッピングセンターの中におるんですけど、結構シンガポールいろんなところでフリー Wi-Fi が飛んでそうなんで、まあ僕ちょっと仕事で使うからあれなんですけど、まあ一般普通に観光に来る人とかは SIM カードなくてもええかなと思うぐらいいろんなところでフリー Wi-Fi が飛んでるって感じです。はい、皆さん、ここがですね、世界一物価の高い大都市シンガポールのダウンタウンでございます。すごい高層ビルでございます。インドとですねバングラデシュ行った後かめちゃめちゃカルチャーショックを受けてるんですけど、まあここね、シンガポールは罰金の国とも言われてて、さまざまなことが罰金の対象になるみたいです。まあもちろんですね、チューインガムを道端で捨てたり、タバコもですね決められたところでしか吸えなかったり、横断歩道がないところで道を横断すると罰金とか。インドとかやったら逆に横断歩道がないところで横断せな一生横断できない感じだったんですけど、シンガポールはそういった横断歩道がないところで横断するだけで罰金。あと面白かったのがですね、公共トイレとかトイレで水を流さんかったら、やり終わった後の水を流さんかったら罰金とか、あとなんか一般家庭とかの庭にあるなんていうんですかね、鉢とか苗とかに水やりするじゃないですか。その後の水たまりがあるだけで罰金とか。それはなぜかというと、なんかシンガポールは今蚊を大量発生させない対策がされてて、水たまりがあるとやっぱり蚊が発生しやすいということで、まあそういったところ家庭とかにも検査員が入って水たまりがあるかないかチェックして、あったら罰金とか。やばくないですか？罰金の国と言われてるだけあって、罰則には厳しい国なんですけど、いやーでもすごいなこの高層ビル。ほんまなんか違う世界に来たみたいな感じだな。なんかインドとバングラデシュの後。お、あれ罰金ちゃう、あれ罰金やろ。まだ赤ですよ。赤やん、分かった、赤やろ。罰金でしょもう。
はい、シンガポールはですね、皆さんほんまに旅しやすいです。まだ何時間しか経ってないんですけど、マレー系、中華系、インド系の人々がいるということで、公用語も英語で、ほとんどのところで英語通じるなって感じです。で、道わからんかったとして、道聞いたとしても親切に答えてくれるし、しかも正確に、これまでインドとバングラデシュと全然違うところで、正確にしかも安全になんか安心できるって感じですかね、旅してて。でもその反面ですね、ちょっと人との距離感があるなって感じです。例えばこう話しかけたとしても、みたいな一歩引かれたりみたいな。でもかなりインターナショナルな人もたくさんいて、すごい旅しやすいなって、シンガポールのファーストインプレッションです。はい、ちなみに今なんですけど、この川の横にあるバーで実際飲んでみたら、ビール1本なんぼなんかってちょっと聞いてみたら、ビール1本皆さんなんぼだと思います？18ドルらしいですよ。こんなもう1万円もドボンいってまうんで、今日はですね、仕方なく指加えて見とくしかないですね。ちょっと安い飯屋もね、あるみたいなんで、そこ行きましょう。安い飯屋、安いとこ行きたい。はい、ということで皆さん、ついにやってまいりました。安い飯が食えると噂のマックスウェイフードセンターにいます。購入したのがこれです。スティームチキン。あともう一個ラッサっていうヌードルも食べたいなと思います。辛そうですけど、これもシンガポールの有名な食べ物で。Okay, so nice to meet you guys. Hi. Hello. Nice to meet you. From Jakarta, not from Singapore. Enjoy your meal. Yeah, enjoy. Thank you. Thank you. さて皆さんいただくんですけど、このビールがですね、シンガポールのビールらしくて7ドルです。ということで結構使っちゃいました。このヌードルが5ドルで、このチキンセットが5ドル、5ドル、5ドル、17ドル。もう1万円ドボンじゃないでしょうか。かなり使っちゃった感じですけど、今日朝から何も食べてない、おにぎりしか食べてないんで、いただきたいなと思います。で、サラドゥ。Thank you. さてまず麺からいただきます。伸びないうちに。結構ですね、汁がですね、辛そうなんですけど、卵となんかちくわとか揚げとか入ってます。エビも入ってるし、で麺はかなり太めで縮れみたいな。うわ、これは美味しいわ。シンガポール正直皆さん料理期待してなかったんですけど、美味しいですわ。で見た目ほど辛くないって感じです。美味しい。続きましてこのチキンの方をいただきたいなと思います。これはでかいですよ。このチキン骨付きですね。骨もがっつり入ってるって感じで、さていただきます。タレなしで食べたらバンバンジーみたいな味です。でお好みのソースつけて食べるといいらしいんで、いやすごいプリプリですっごい脂が乗ってます。でさっき聞いた話によると、もうほとんどの店が閉まってるんで、今現在の時間が多分7時半ぐらいだと思うんで、昼間ぐらいに来るんがちょうどいいみたいです。11時とか12時は混むらしいんで、ちょっとそれを避けて11時ぐらいに来るともう全部店入っとっていろんなチョイスがあるみたいです。いやでもこんだけ店閉まっとってチョイスなかったとしてもめっちゃうまいわ。しかも値段めっちゃ安いですよ。皆さん多分これが街中とかで食べたらもっともっと高いんじゃないかなと思うんですけど、うまい。はい、ということで今飯終わって帰ってるところなんですけど、ものすごいことが分かりました。僕が今滞在してるホテルあるじゃないですか。このエリアゲイランっていうところなんですけど、ゲイランっていうエリアはなんと風俗街やったみたいです。風俗街プラスシンガポールの中でも治安が悪いって言われてて、でなんかドラッグの密売とか、そういうのがあったりするエリアみたいです。でホテルの後ろに81って書いてるホテル81っていうのはなんか結構ラブホテルとかそんな感じらしいです。いやそんなんも全然知らんと、このゲイランっていうエリアにプライベートルーム一番安いっていうだけで今回滞在したんですけど、
なるほど、だからこの辺安いし、まあ、結構ですねゴミとかもいっぱい落ちてるし、まあ、いろんな女の人とかも立ってるし、もう店がねずらーっといっぱい並んでる。夜になって初めて気づいたみたいな。昼間全然気づかんかったけど、そんな感じです。いやー、やめてシンガポール。もう僕のシンガポールのイメージは真面目で謙虚で、もうそういう安全で、危険なところ一切ないっていうイメージやったんですけど、そのイメージ壊さんといてくれ。やっぱり世界どこでも闇っちゅうもんはあるんですね。今日は1日目終わりです。まああんまり時間なかったんですけど、明日ね1日たっぷりあるっていうことで、シンガポール今日めちゃめちゃ蒸し暑かった。皆さん気をつけてください。蒸し暑さやばいですよ、シンガポール。ということで、アディオス。うわはい、皆さんおはようございます。現在なんですけど、雨でございます。残念、2日目、雨のシンガポール。まあ、それはさておき、今朝ごはん食べてるんですけど、ラテがですね、$4、60セント。パンケーキがですね、なんと$15.50っていうことで、この2つ合わせて$20でございます。高シンガポール、もう1万円企画、もう昨日の夕食の時点で終わってるんですけど、まあ、今ちょっと興味深い話を聞きまして、このカフェ、経営しているオーナーに、一体シンガポールではアベレージの給料どれぐらいなのかって聞いたら、月アベレージでは$2500から$3000ぐらいみたいです。で、この辺中心街なんで、中心街では家賃$2000を超えてくるっていう話もしてたんで、相当厳しいんじゃないかなと思います。$2500、$3000稼いでの家賃$2000なんで、もうほとんど家賃で、お金が消えていくと。あと飯とかもね、こういう感じで食べに来たら1回$20は軽く飛ぶんで、いやシンガポールの生活相当厳しいんじゃないかなと。So how is the Singaporean life? Singapore life is very stressful. Stressful. They have to work, but they want to earn more money, work less hour. Because the Singapore living is very high. Yes. The expenses is very high. If you go outside eat the food, restaurant also expensive. Yeah. Driving also expensive. You buy a car, you only can own 10 years. Yeah. Only 10 years, Only right? 10 years. So why? Because of the COE. So you have to buy the car within 10 years, finish the car no more. What's gonna happen with this car? You can have to strike the car, or Really? to renew the COE one more time, 10 more years. Wow, it's so expensive. So expensive. And how much you can get today? Like how much your salary? Usually average they earn about 2.5 to 3.5. Most likely it's all Singaporean. Is a lot of foreigner. Most people. Most people is foreigner. Okay. So the foreigner they earn about average also 2,000 to 2,005. They come to earn money. The labor is cheap. Yeah. That's why most Singapore company will hire foreigner. Yeah. But also very hard. You must have at least 2 Singaporeans work in your place. You can hire 1 foreigner. Oh, that's So the system. yeah. So Okay. if you need 5 foreigner, you must have 10 Singaporeans. Wow. So it's very hard. The Singaporeans don't like to work. Oh, I see. Also no choice. We have to find the foreigner. We have to hire Singaporean. Yeah. Give them higher pay. Oh, You give yeah. them too low, they don't want to work. Oh, That's how stressful is Singapore life. yeah. はい、今やってきたのがですね、ハジレーンっていうところなんですけど、まあすごい観光スポットなんですけど、まあちっちゃいいっぱいねテナントがずらーっと並んでて、なんか横丁みたいな感じです。で、まあレストラン、カフェ、バー、あとお土産屋とかね、いろんなお店がずらーっと並んでるんですけど、ものすごいテナントがですねちっちゃいんです。これ一体いくらぐらいするんやろ、このテナント借りるんとか。So where are you from? I'm from Pakistan. Pakistan. Yeah. How long have you been living in Singapore? 5 years. 5 years. Yeah. How is the life in Singapore? Singapore life, who have money, for him it is good. If you don't have money, you cannot find life here. Very difficult. Very difficult. Yeah, cannot. If you have money, you can meet with the people. You can talk. If you don't have money, there is no words for you to speak. Really? This is your shop. Yeah. How much you are paying for rent? For this shop, for 1 month, $15,000 Singapore. 15,000. 1.5. Yeah, one. Wow.
But Singapore is very beautiful, very clean, Exactly. very peaceful. You don't have any tension. You don't have any problem from government, from people. You are very free here. Right. Yeah. How is the Singapore life? Very stressful, Very stressful. very expensive. You want to live in Singapore, you must have money. Money. Yes. All about money. Yes. Uh, Even the government have helped us, give us money, but still everything very expensive. Yeah. So you have to work. Even you are old. You're supposed to retire, but actually you must work because no money, no life. And somehow Singapore, most of the thing is all imported. So everything is expensive. So local for us is, we feel the the pain of high cost of living in Singapore. yeah. Yeah. はい、まあいろんなねシンガポールの人にインタビューしてみたんですけど、皆さんどう思われますか？経済が発展しているシンガポール、かたやアジア最貧困と言われてたバングラデシュ、皆さんならどっちを選びますか？インタビューした人によってはもう死ぬまで働いてここに住むための料金を払い続けないといけない、働き続けないといけないストレスフルライフが死ぬまで続くって、言う人もおれば、バングラデシュどうなんでしょうか？僕今回インタビューしてないんでわからないんですけど、あなたのライフはハッピーですかって聞いてみたらどうなると思いますか？いやー、僕の予想ですよ。予想聞いてないかわからんけど、なんですか、アジア最貧困と言われたあんだけの環境でもハッピーって言う人の方が多いんじゃないかなって予想してます。シンガポールで聞いたんですけど、今回5人6人聞いたんですけど、みんな口を揃えて言うのがストレスフルライフ、Are you happy? って聞いたらみたいな感じだったんで、何が幸せなんか、人の価値観によって違うと思うんですけど、今回シンガポールの人にインタビューしてみて、まさかのね、こんな経済発展してるところでものライフらしいんで、なんかそれ聞いたら面白いなって、感じします。はい、ということで今回ね2日目滞在する宿がこの近くってことでチャイナタウンにやってまいりました。いやでもしかしなんかチャイナタウン来たって感じが全然せえへんな。なんかヨーロピアンスタイルのような感じですよ。でシンガポールに入って気づいたんですけど、あんな感じで至る所でですね隠しカメラが道端にあるって感じで、なんかずっと監視されてる感じです。で地元の人に聞いてみたら、あの隠しカメラで路上でタバコ吸ってる人とかポイ捨てしてる人とかをチェックして罰金とかするみたいです。すごくないですか？もうだからいろんなところで隠しカメラがあるんで、しかもポリスって書いた隠しカメラがあるんで、めっちゃ監視されてるなって感じです。もう悪いことできないですよ。もうシンガポール来たら皆さん罰金の国ですからね。もうなんか悪いことしたらすぐ罰金になるんで。はい、ということでやってきたのがチャイナタウンにあるフードコートです。昨日いたところとちょっと違うところなんですけど、このおっちゃんらが食べてるヌードルがめちゃくちゃ美味しそうなんで、これ食べてみたいなと思います。It is good, this one. This one very good. This is a Singaporean food. Singaporean. Kway tiao. This one also Singaporean food. Singaporean chicken. Yeah, you take one. No, it's okay, it's okay. Take one. Oh, thank you. Yeah, you must. Thank you very much. Drinking beer from lunch Okay, time. bye. No problem, no problem. これをね、ちょっといただきたいなと思います。せっかくもらったんで。Oh, nice pork. Yeah, like a pineapple taste. Okay, cheers. はい、ということで皆さんおっちゃんと紛れてビールいただきたいなと思います。やっぱりね皆さんベトナムの時にジミーから教えてもらったんですけど、おっちゃんのおるところはめっちゃ安い。この、焼きそばみたいなやつなんと5ドルで、このタイガーもですね、昨日飲んだところやったら7ドルぐらいだったんで、タイガー8ドルって言われたんですけど、ここなんと6ドルです。飯はこれからやっぱおっちゃんがおるとこ行かなあかんわ。いただきます。なんか海鮮焼きそばみたいな感じで、海鮮のフレーバーが口の中に漂います。うまいぞ。うわー、これはビールと合いますね。How is the Singapore life? You like Singapore? Okay lah, but government very good. Government lah. Government. Good government. Wow. Yeah. はい、ということでおっちゃん恐るべしです。おっちゃんに日本も瓶ビールおごってもうて、もうフラフラなんですけど、
今回滞在する宿に到着しました。ここに今からちょっとチェックインしたいなと思います。いやー、おっちゃんパワーすごいわ。でもおっちゃんめっちゃ幸せそうやった。なんか話してて面白かった。さすがおっちゃん。はい、今回滞在するホステルです。ここはですね、一番ホステルの中でもコスパがいい安いホステルを今回ちょっと選んでみました。どれぐらいでしょうか。さて、今回のルームはここでございます。Hello guys, how are you? Hello. Where are you guys from? Thailand Thailand. You? Thailand. Everyone is Thailand. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 people here. Okay, nice to meet you. Nice to meet you. ということで、今回の僕のベッドはここでございます。6人とシェアルームでございます。で、ここが、シャワーと、これがルームの外にあるんですけど、トイレットです。トイレットは一応髪を流せる感じです。水洗です。水洗だけでもなんか今ありがたいわ。はい、これがですね、シンガポールで一番安いドミトリー、バックパッカーでございます。皆さんいかがでしょうか。ちなみに、ロッカーとかもついてるんで安全面は問題ないんですけど、皆さんこれでいくらだと思いますか。もうびっくりしますよ。これでなんと33ドルです。普通のなんかちょっといい、バックパッカーとか取るとなると5000円とかもう6000円しちゃうんで、その中でも一番安い3300円を今回選びました。シンガポール高っ。はい、ということで皆さん、今回はですね、世界一物価の高いシンガポールからでございました。瞬殺で1万円はなくなっちゃったんですけど、短時間ではありましたが、もう最高の滞在でした。率直な感想なんですけど、シンガポールめちゃめちゃ旅しやすいです。物価はちょっと高いです。ちょっとじゃあ一番高いけど、英語めっちゃ余裕で通じるし、トランスポーテーションめちゃくちゃ充実してるし、インターナショナルでめっちゃいろんな人、人種の人がおるし、あと安全やし。もう最高です。で、今回、シンガポール滞在してみて改めて地球ってめちゃめちゃ広いな、こんな大都会もあればもう超山奥、ジャングル、島、いろんな世界があるんだなって改めてね感じさせられました。また次の地どんな地になるのか皆さん楽しみにしとってください。ということで、動画がええなと思ったらチャンネル登録のほどよろしくお願いします。ということで、アディオス、シンガポールからです。